はいどうも、暴れモンガレージです。今回とある企業から商品レビューの依頼がありましたのでご紹介いたします。商品はこちら、ゼパンさんの提供品で、商品名が気づ消しワックス。楽天の商品ページを見てみますと、気づ消しコンパウンドとあります。ワックスなのかコンパウンドなのかどっちやねんって突っ込み入れたくなったので問い合わせてみました。コンパウンドという認識で良いとの回答でした。主要成分を見てもワックスの成分となるカルナバローやパラフィンの記載がありません。このアルミナパウダーは研磨剤です。ですので初めに誤解を招くといけないので、名前にワックスと書いてありますが、これはコンパウンドです。皆さんね、ほとんどの方がワックスとコンパウンドの違いをお分かりだと思うんですけど、知らない方のために少しだけ説明させてください。簡単に言うと、ワックスというものは塗膜の上に油分の膜を張らせて塗装を保護するというもので、擦り傷や浅い傷は覆いかぶせてごまかすということになります。一方コンパウンドは塗膜を研磨して傷を平らにさせてごまかす。厳密に言うと磨くということは少なからず塗装へのダメージがあります。根本的にワックスとコンパウンドでは使用目的が違います。本来の使用目的に応じて使い分ける必要があります。ここはしっかり理解することが大事です。ワックスにしてもコンパウンドにしても、一度傷ついてしまった塗膜は塗膜の厚みは復活することはありません。元通りの塗膜の厚みにするには再塗装をするしかありません。そこで塗装し直すのは大変なので、表面はコンパウンドで磨くことになるんですけど、コンパウンドで磨いた後塗装を保護するために必ず必要になるのがコーティングです。こちらもゼパンさんの提供品で、マパイクイックコーティングカーケアスプレー。マパイというネーミングはかなりユニークでインパクトが強烈ですね。最近コーティング界隈では話題になっていて売れている商品です。私依頼が来るまでは知りませんでしたが、それで何系のコーティング剤なのか、これもまた問い合わせてみたところ、ガラス系コーティングらしいです。成分を見ると私はポリマー系だと思うのですが、微量でもガラス成分が入っていればガラス系と歌っていいらしいので、そういうことにしておきます。こちらも検証してレビューしたいと思います。車を傷つけるわけにもいかないので、実験台になるボンネットを用意しました。劣化して塗装のツヤはないし、ちょうどいい具合に傷もあります。汚れているので少し洗います。わかりやすいようにマスキングします。傷つけます。深い傷も作ります。ここに擦り傷を2点ほどつけまして、ここに深い傷をつけました。付属で布巾とスポンジがついてます。使用方法を見てみると、よく振ってスポンジか布巾に少量つけて磨いてくださいと書いてありますので、よく振ります。こういったペースト状です。ちょっと匂いは特に感じないんです。まずは少量つけてですね、手作業で磨くときのコツは、縦方向や横方向へ直線的にスポンジを動かします。円を描くように磨くと、色ムラができやすくなったり、サークル状の擦り傷ができやすくなったりします。ですので、縦縦横横という風に磨くようにします。ひたすら同じ作業で磨くので、倍速にします。一回やってみたんですけど、傷が消えてません。もう一回やってみます。2回目やってもまだ傷が残ってます。はい、3回目です。3回目やってもまだ傷が残ってます。4回目やります。小さな傷は目立ちにくくはなりました。ただちょっと深い傷は残ってます。次にポリッシャー使います。
7回目です。油分のようなものが残っているので脱脂します。ここの深い傷は当然消えませんね。こことここの小傷を見ても、消えてませんね。艶出しの効果はですね、こちら側は何もしてない状態を見てみると、全然艶がないですね。こちら側も、手で触って確認してみます。ちょっとあまり違いは感じられませんね。はい、それではね、次はマパイのコーティングを試してみます。付属のスポンジを使用します。匂いはピーチのようなすごくいい匂いします。使用方法に30分以上日光に当てると書いてあるので日光に当てます。はい、ボンネットを30分以上日光浴させました。これからまた48時間濡らさずに放置します。マパイは車の窓にも使えるということなので、スライドドアだけ試してみます。この車はマットブラックのラッピングが貼ってあるので、ガラス系コーティング剤は相性良くないので、ツヤ消しなのでツヤ出したくないんですけど、ツヤが出るか検証してみます。30分以上日光浴させたので48時間濡らさず放置します。はい、それでは48時間経過したので、ボンネットから見ていきます。ボンネットのツヤを見てみると、施工する前と施工した後では、ほんの少しツヤ出たかなーっていう感じです。窓を見てみると、こっちは施工した後なんですけど、ボディの方のツヤも、やっぱり少しツヤが出てますんで、ツヤ消しの塗装やラッピングは施工しない方がいいですよね。水弾きを見てみます。何も施工してない方と施工した後は撥水はされてますけど、ちょっと疎水っぽい感じがします。次は窓の方をかけてみます。ボディですね。一応水玉が弾いてるのは弾いてますね。この傷消しワックスとマパイは他の YouTuber さんも動画を上げてて賛否両論あるのですが、実際使用してみて忖度なしで正直に言うと、傷消しワックスは本来のワックスの効果をお求めの方はおすすめできません。爪で引っかいたような軽い傷とか浅い傷を消す程度であれば、部分的に使用するにはありかなと思います。コーティングに関しては、今までいろんなコーティングを試してきた経験上、ダントツで良かったのがダイヤモンドキーパーでした。ツヤ、撥水、耐久性、どれも最強で、値段も最強でした。ダイヤモンドキーパーはガラスコーティングなので、
ガラス系コーティングとは違いますので、市販のガラス系コーティングとガチのガラスコーティングは別物なので、比べてはいけないんですけど、まあ予算的なこともあるのでね、マパイは安価な市販のコーティング剤ですので、耐久性が3ヶ月ということなので、まめに洗車してコーティングされる方や、DIY で気軽に施工したい方向けです。私の個人的な主観ですのでね、人それぞれ価値観が違うので、いいなと思った方は、ぜひお試しください。それではご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。